11分でわかる、三方ヶ原の戦い。10。武田軍はまず投石して徳川軍を挑発しました。まんまと挑発に乗った徳川軍の一部部隊が武田軍を攻撃します。当時家康は味方の士気を上げるために、信玄と戦う気満々アピールをしていました。そのため一部部隊は勝手に武田軍と戦い始めてしまいました。家康は彼らを見殺しにするわけにもいかず、小詰めとしていくつかの部隊を出撃させます。榊原隊と本田隊は山形隊と戦い、彼らを苦戦させます。苦戦する山形隊に堺隊が攻撃を加え、山形隊は後退します。馬場隊は山形隊を救援するために加勢しましたが、山形隊は崩壊寸前でした。